お元気ですか、僕趣味です。今日はですね、肉団子のね、甘酢あんかけを作りました。砂糖と酢とね、水でね、やりました。であとね、片栗粉を使ってとろみつけてね、やってみました。で、具はですね、ピーマン、しめじ、人参でございます。玉ねぎもございます。肉団子は豚ひき肉、塩コショウで、あれば卵黄ですね、卵黄ね、全卵でもいいですよ、ね、白身使っても全然問題ないですけどね。できたら卵黄の方がね、いいと思います。で、右側の方は長ネギ入りのスープでございます。ウェーパーでございます。でこの上の方は久しぶりの焼酎のスプライト割りでございます。今日はちょっと本格的な中華料理を作ってみました。で、前のね動画にもあげました通り、プロ野球カード開封動画と、レトルトカレーの試食動画も上げておりますので、よかったらそちらもぜひご覧ください。で、金曜日か土曜日ですね、2月の17日か18日、またね、レトルトカレーのね、試食動画もやります。よかった、詳しくはね、コミュニティの方に書いてありますので、よかったら見に来てください。で、また別のね、プロ野球カードの方もね、コミュニティの方に、上げておきますのでね、よかったらそちらもぜひご覧ください。届き次第で動画を出しますのでよろしくお願いいたします。以上でございます。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せします。ありがとうございました。